まっ。そういやね、なんかこんなネギ塩美味しいのかな、なんか売ってたんだよね。ちょっと使ってみようぜ。どうなんだこれ、焼き鳥いいのかな。ブニュー、うまいかも。ブニュー、これうまいかも。なんかもったいねえな。うまっ。ちょっと火力が少なくなってきたんで、ちょっと底上げします。あー、落ちた。大丈夫、3秒ルール。よし。やばいな。よし、底上げ完了。うらっせいって。近っ。ちょっとこれ近かった、これ。これウインナー。これうまい。粗挽きスモーク。これうまいな。もう一本。頑張れ。よし、全部入った。いただきます。
うまい。これいいね。うん。大きすぎる。こりゃ雨降る前に撤収だ。ご飯食べてる場合じゃないわ。